マサどうですか今の気分は。いやどうもどうもなんということもないですまあこういうこともあるんで。こういうこともありますほんまに真っ暗。暑いね。暑いですね。この計画停電の時に買った LED ライターが役に立ってます。こんなに小さくて2900円したやつ。